ジャムロック。もう脱ぎ絵のワゴン来てるみたいだよ。急がな、出発や。ナイロビに向けて。ケイスケ君が日本帰国するタイミングが一緒やから、ナイロビまで一緒に行く、うん、そのままナイロビのスラムが行く。で、いつのいいねが3万1000円。今日楽しそう、大きいの、うん、3万1000円が3100円。もうアップする時間はないわ、インスタが。ルールは簡単や。インスタの投稿につくいいねかける0.1円が俺の旅の生活費になる。みんなのインスタいいねで俺の旅の命運が決まる。みんなインスタフォローいいねほんまよろしくな。これ3100。オッケーオッケー。どのタイミングで渡してるの。よっしゃ、着いたぞ。めっちゃ都会やん。ゲストハウスにチェックインしてなあかん。そうですね。からのスラム街や。うん。ここどこのゲストハウスでも階段長いな。うわほんまや。待てワンワンすんなやっぱ。Excuse me. We have two Masayamura. Tomorrow. I wanna be reserved. Okay. いけるわ。Tomorrow we're going. Yes.Tomorrow morning? Tomorrow morning. Okay. いい部屋やん。うん。ここで運上今日は3人でってことは。違う違う。2人。もう1人増えるか。6年ぶりぐらいに友達とおって、レイシって言うねんけど、渋谷とかで起業して、マルキューら辺でマジでオフィス構えてた。で、アフリカで起業するって言って、会社売却して来てて、たまたまおって、頑張ります。サファリ明日ついてくるって。ちょっと YouTube の勉強したいって。YouTuber になりたいです。絶対うせん。とりあえずタクシーでキベラスラム街まで向かうわ。アフリカ最大って言われてたりとか、世界三大スラム街って言われてたりとか、多分規模がもうめちゃめちゃでかいから、俺らだけでも歩いたら分かれへんから、どういうところが見どころなんかとか、ケイスケ君に案内してもらって、うん、ケイスケ君の知り合い案内してくれるのはキベラの中に住んでる住人、その人のガイドに沿って行きましょう、うん、はい。こっからあっちがスラム。そう、急にだってゴミがでっか。やばい、あの鳥羽怖いわ。ちょっとめちゃめちゃでかい。でっく、マジ。ハロー、ハロー、ナイスミート。ウェルカム。この人たちに案内してもらうと。そう、今日はこの2人に案内。心強いな。いやいやいや、ファインファイン、ウェルカム。はい、ナイスミート。Yes. Walk around Kibera. Okay, around Kibera. Yes. But he have to go back to Japan. From now. で、行っちゃうんですか。うわ、寂しい。日本でまた会いましょう。本当に、そうしよう。僕も2ヶ月後ぐらいですかね、帰るんで。クラウドファンディングもね、動画で言う機会あったら、もしよければ何か。あ、クラウドファンディング始めます。そうですよね。いろいろ映ってるサッカーチーム、うん、まだまだ支援金が足りてないんで、それに対してのクラウドファンディングを始めるみたいなんで、またよろしければ、この動画に間に合えば URL 貼っとくんで、うん、ありがとうございました。ほんまにいい経験をね。うん、寂しいわ。寂しいな、寂しいな。ちょっと日本でまた飲みでも、うん、はい、ぜひとも誘ってください。はい、はい、行きましょう。東京も来てください。あ、行く、もちろん。じゃあちょっと深夜も挨拶。お世話になりました。はい。短っ。さっきほんまに寂しいって言ってたよ。いや、ほんまに寂しいよ。マジで寂しい。ずっと一緒におったから。動画外で寂しいな、寂しいな、ずっと言ってたけど。ほんまに言ってたから。じゃあ、気をつけて、お互い気をつけて。はい。じゃあ、僕ら、日本で、日本で会いましょう。はい。じゃあ、また。はい、ありがとうございました。すいません。気をつけて、また日本で。グッバイ。はい。入り口みたいな、アフリカで2番目って言ってた。南アフリカのソウェトが一番、ケニアで一番でかい。すげえ、村みたい、雰囲気全然違う。メイクゼムセルフ。イエス、おお、いっぱい豚。アンド食べんねや。うん、ソービーク。うまい。ハマチ。
3000円ぐらい月。ホームレス村みたいな、多摩川の。すごい、しっかりしてる。めっちゃ硬いし、ずっとこういう感じなんや。これが学校。教室見える？ すごいな、スラムの中に学校あるんですね。ガベージ、うわ、すごい、すごい、これウォーターアンダーグラウンド、うん、アンダーサム、ここにゴミはもう投げ込んでんねや。すごいすごい、インディジョーンズみたい。すげえこれ。売店とかある、うまい。コーラちょっと待って、色そういうコーラションベンやん。どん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 景色が、基本的にこういう下水路みたいなのずっとあんねや。まあまあ匂いしますもんね。ああ開けた、うん、はい。モセスの家に案内してくれて。なんなんこれ。すごいな、危な。ベリーグー。これ、エスラは今までで一番やで。うん、How are you? Hi, good. Ah, fine. How are you? Yeah, fine. 明るいな。あ、ヤマ。ヤマだ。Yeah. Nice to meet you. なんやってんの、あの握手までの間。すげえ。お邪魔します。お邪魔します。あ、トイレ。ナイス。Thank you. おお。見えるかな？いや、大丈夫、見えます。あ、すごい、でも立派。スモールハウス。あ、グーグー。Very good. Oh, children. Yes. 今からちょっとこのトゥクトゥクに乗って、キベラのちょっと向こう側まで。キベラってほんまにでかいから、歩いてやったら全部回られへんから、ノロノロ、トゥクトゥクで。後ろから強盗とかせんようにかな。いろんやな、キベラは。うん、ほら、あー、いろんなことやってる。それぞれが働いてるな。ここ、センターオブキベラ。うん。トレイン。ランニング？ナウ？ランニング、いや。走ってんのこれ。え？ナウ？すごいな、この景色。都会とはまた全然違った景色で、うん、綺麗な。Very nice day. うん、人、小宮山に寝てる。おお、ほんまや。何してんの。Good weather. Very nice day. いやいやいや。このまままっすぐ行って、タクシー捕まえて、ナイロビのゲストハウスの方まで戻る感じや。うん、危険っていうのは全くないな。全然、そうですね。うん、すごい人がフレンドリーで。スラム街イコール危険っていうのを全く持って思ってないから。貧困層が住んでて、みたいな、それぞれの家庭があって。まあでも危険なスラムとかもな、たくさんあるから。すごい、キベラはめちゃくちゃ絵面が面白い。どこ見ても映画の世界みたいで、すごいアドベンチャーな気分になったから、俺はここがすごく好き。うん、じゃあナイロビにゲストハウスに戻って、うん、戻りますか。はい、戻りましょう。お疲れっす。お疲れっす。ゲストハウスに自分のお金で、うん、明日からマサイツアー、うん、サファリとマサイ族と、うん、アフリカって普通にライオンとかおるんやと思ってた。大好きで、国立公園のそういう国が持ってる土地におるってことやな、うん、まあ、そうじゃないと食われんもんな。あとインスタ投稿してみよう。だいぶちょっと金を貯めていけてるから。アフリカっていうのはとにかく金がかかるな、うん、想像してたのと全然ちゃうわ、うん、南米とかアメリカより全然かかるわ。観光で儲けてる国が多いから、ビザとか国ごとに50ドルぐらいかかるし、でやっぱ見どころスポットっていうのはツアーとかに集中してるやん、うん、てかツアーじゃないと行かれへん。だから今回ツアー企画、エヒツカっていい企画とインスタっていうのを分けて、ほんまに良かったなっていうのは思うけど、うん、すごい俺は葛藤してるな今回の旅は。やっぱりアフリカらしいアフリカ、自分が想像してたアフリカとそうでないアフリカっていうのをなんか両方感じれてるけどさ、うん、後半なんかやらかすか怖っ。ちょっと後半ツアーなしで、うん、ガンガン攻めた感じで行こうかなと。現地のルールに従ってやけどね、うん、明日は動物をいっぱい見ましょう。はい、ナチュラル動物園ですからね、うん、
楽しみ。早っ。この旅がええなって思ったらチャンネル登録ほんまよろしくな。みんな人生楽しみまくろうぜ。